皆さんどうも、T 島です。では今回もドラゴンクエストビルダーズ続きやっていきたいと思います。ということで、前回、整地するって言ってて、一応、整地は終わったんですが、ちょっとこっちの病室ですかね。動画内で作ろうかなと思ったんですけど、いろいろちょっと、材料ですかね、取りに行ったりとか、結構なんか時間かかりそうだったんで、一応もう完成させた状態ですね、今。で、今クエストが完了したんで、ちょっと話してみましょうかね。で、一応クエストは完了で、さて、じゃあ次のクエスト行ってみますかね。担いで。いけるかな。一応リムルダール編ですかね、初めて。食べ物類とかですかね、あと薬草類が全然なかったんで、だいぶかき集めてはきたんですけど、何せ毒の沼地なんで、ちょっと心配ではあるんですけどね。で、あんまり緑が少ないみたいなんで、その薬草の素材ですかね、白い花もちょっと前回探してたんですけど、もうあんまり少なくて、またもう一回探しには行ってたんですけど、なかなかやっぱりこういう風な大地では生えてないみたいですね。お、いたいた。やばい、毒に侵された。さて、担いでじゃあ戻ろうかな。やばいな、毒も食らってる状態か。よし、じゃあもうそのまま毒の沼地越えていきましょうかね。やばいやばい。お、溺れるのか。いかんいかん。よいしょ。よし、猫、あれ、間違えた。で、寝かせると薬草を使う。よし、完了。フード病。ほうほう。おお、いろんな病気があるんだな。
確かその素材とかですかね、探してる時にもう一人なんか倒れてるやつがいたんですけど、まあ一応まあそいつはもうそのままほったらかしにしてきたんで、多分クエストでまた出てくるんじゃないかなと思いますけど。よし、じゃあ次のクエスト行ってみましょうかね。あ、もう薬草を飲ましてしまったな。なんかお祈りっていうことは教会かなんか作れっていうのかな。また新しいクエストが出てるんで、ああどうしようかな、ちょっと一晩眠って、さてこいつは回復したかな。お、どうやら治ったみたい。さてこいつにちょっと話しかけてみましょうかね。命の木の実か、これをまた今回できるだけ使わずにいこうかな。よし、じゃあ次のクエストは、特別な薬。南の丘にいる元老は、さて今度はあっちか。これやっぱり毒の沼地になるのかな。あ、なりはしないみたいだな。さてと方角的にはこっちかな。多分ワイが前回ですかね、終わった後に探索してる時に多分見つけた人じゃないかなと思うんですけどね。まあ、その人もなんか倒れてましたけど、その人なのかな。で結構今のところ食べるものがあのピンク色のキノコですかね、あれとあと枝豆ぐらいしかないんですよね。あ、いたいた、多分この人じゃないかな。あれ違う、ちょっと話しかけてみようかな。
あ、一応そのままいけるんだ。うんうん。ちょっと一回下ろして。ここら辺のものもちょっと回収していこうかな。壁掛け。よし、じゃあちょっとクエストと違いますけど、この人連れて行ってこようかな。なんか毒食らってるみたいですね、この人は。枝豆で治るのか。あっこの上かな。じゃあよし行ってみよう。なんか洞窟みたいなのがある。ちょっと今は先に元老和という人を探しに行きますかね。あ、こいつかもしかして。おお、それっぽいな。木の墓。っていうことは木の墓を作ってこないといけないのかな。作れないな。作ってこないといけないな。よし、これで連れていけるかな。よし、よし、仲間になったな。ここら辺のじゃあ枝豆とかも。このお墓はもうそのままにしておこうかな。よし、じゃあ戻ろうかな。アイテムがいっぱいか。どうしようかな。まあいいや、まあまた後で取りに来よう。さてと、もうキメラの翼で帰ろうかな。
はい、連れてきたよ。知り合いなのかな、ここ。よし、じゃあ早速ちょっと話してみようかな。お、調合の壺。そうなんだ。調合の壺は作れるのかな。あー、作れないな。青い油。よしよし。はい、では今回はちょっとこの辺りで動画を閉じさせていただこうかなと思います。まあ次回までにちょっと調合の壺ですかね、作って、であとまあクエスト出てるんでそれをやっていこうかなと思います。最後までご視聴していただきましてどうもありがとうございました。それじゃあまたねー。